ありがとうございます。はい、もう一度ありがとうございました。一つあげて。入ってもらったやろ。お魚の中。はい、ありがとうございましたって。はい。どうやって言うんですか。はい。後ろ向きでやるんだもんよ。こんにちは。こんにちは。こんにちは。はい、アンコールに答えてもう一回手を挙げて、はい、はい、もう一回、はい、こんにちは。はい、こんにちは。人ある言うとあれやろ。はい、もう一回だけ手を挙げて、はい、こんにちはで。こんにちは。はい、こんにちは。はい、こんにちは。しとこなあかん。はい、こんにちは。はい、もう一回だけ手を挙げて、はい、こんにちは。